オワコンサイトニコニコ動画が心の底から好きな人たちの反応集。簡単な説明、多数サーバーで角川側がアクセスができない障害が発生、不正アクセスと判断し大規模シャットダウン、調べた結果サイバー攻撃によるものだった。復旧未定。もう誰も見てないらしいなこのサイト。角川のホームページも死んでるじゃん。サーバーごと行ったか。大百科はマジで良い機能、掲示板はね。ニコニコ掲示板は消したままでいいと思う。漫画アプリだけは生きててくれないと困る。ニコニコ性が見られないの辛いな。動画は消えて良いけど性画は何としててでも残してくれ。びっくりするくらい困らない。超会議なんかでアホみたいな費用使ってる場合じゃないだろ。世間からしたらオワコンだろうと俺にとっては違うからうるせえ知らねえ。冷静に考えたらこんなサイト死んだ方が世界のためなんじゃないか。エロ MMDOE 漢字のコメント付きで見れるのはここだけなんだ。ニコニコが死んだ今どこでダイナミックコードを見ればいいんだ。ニコニコ消えたら何が消滅するのか陰無意外に教えてくれよ。日本における RTA 文化の勃興に関わったあの男が本当に空白の歴史を送りにされかねないなんて刺激的でファンタスティックだろ。うわへプロリーマットがダビに伏せそうですぜ。一番ヤバいのは角川出版してる多数の作家じゃないすか。ニコニコじゃなくて角川が行きそうだなんて私は聞いてないよ。かわいそう。人生がかかっている。拡散しても肝心の中身を見る術がないんだよね。ひどくない？助けてください系プロモーションで本当にかわいそうなの初めて見た。まあ倒れてないからって泣き言ツイートかって思ったら本当に自分の席でない理由だった。すまん。この手の助けてください系で本当に災難に巻き込まれただけの助けてあげた方が良さそうなやつ初めて見た。今書店よりネットで売れるのにこれは痛いよ。ラノベの面白さなんてまず一定以上の人数に買ってもらわなきゃ広がりようがねえからな。メディア関連は初動でなんとかならんとどうしようもないものが結構あるからマジで死活問題。手に取るかどうかを判断してもらう機会すら奪われてる。ジャンプ作家のスリーアウトなんかよりよっぽどシビアだよね。取り次ぎの販売記録ってこれ角川から書店の物流も止まってるらしいね。 M 構成が学内システムにアクセスできず困ってるらしく。確かに6月の課題出せなくて全員留年の危機と聞いて笑ってしまった。マジで角川サーバー全体攻撃受けてるんだ。ニコニコが復旧しないだけじゃなくて全体のやつだったのか。まあいいか。あんな暗黒メガコーポ、暗黒メガコーポではあるけど日本のオタク産業ででかい地位を占めてるから死なれると困るんだ。すべてのニコニコ族に釣れる。詫び席よこせよな。クサイバー攻撃。タドちゃん助けて。インゴ見れないと退屈で死んじゃうよ。もう死んでるようなもんだと思うんですが。それはインゴにすり寄った動画サイトの末路。5月の鬼滅を抑えてホモの玉転がしが総合1位を取る動画サイト、ホモホモ動画定期。潰すのが10年遅い。世界から野獣先輩が消えた日。ニコニコが死んで多分一番喜ぶであろう女性。 AI タクヤ見れないせいでマジ狂い。タクヤニコニコがサイバー攻撃されています。すぐ何とかできますか。あ、あん、は、はい、40日後には復旧できます。ぶっ殺すぞ。いや、もっと早く来れませんか。愚かな男よ。早く復旧してクソまみれになろうや。あの動画を1000万再生させないために落とした説。陰夢から身を守るためにはある程度知らなければならない。こういう時実物持ってたら精神的優位に立てるんだな。まるで精神薬みたい。ニコニコサバ落ち陰夢動画祭り。ニコニコが落ちているせいで X の方が陰夢動画で溢れるとかおかしいだろ。下水が溢れてる。やばい、ウイルスの研究施設をうっかり破壊しちゃったみたいだよねパパ。ゴミ箱が使えないからゴミが溢れ出す。ゴミ箱が壊れたらゴミが飛び散るのは当たり前なんだ。しゃあけどゴミはゴミ箱の中だから許されてただけで、飛び散ったら各エリアで普通に燃やされるだけやで。ニコニコ動画パンドラの箱説。ゲイの AV 男優をおもちゃにして遊んでるって冷静に考えると割とひどいことしてるよね。ゲイを見て笑い物にするとか LGBT の麻薬を言っている。ゲイだから笑ってるわけじゃなくて純粋に面白いから笑ってるんだよな。ゲイものんけも等しく笑ってるから、むしろ LGBT に寛容って言ってくれやおらん。ホモビを見て笑ってる。めちゃくちゃ面白いやつがたまたまホモビに出てる。
重要なのは野獣先輩がゲイだから面白いわけではなくて面白い野獣先輩がゲイなだけだぞ。ホモが見られなくて辛いって感想が思ったより出てきて笑う。なんだかんだでジャストタイミングで笑えるコメントついてたりするの強いんだよな。朝飯食べながらタドちゃん見るのがルーティンだったから辛い。タンデム角川の株仕込もうとしてたのにあんま下がってないし、もっと安くなってくれよな。サイバー攻撃って言うけど角川がどこから狙われ、心当たり多すぎる。我が国への侵略行為とみなしサイバー攻撃を仕掛ける。いつまで経っても先輩一人見つけられないから腹いせに中国が攻撃してきたって説。ついに中国共産党が陰部を潰しに来たか。総本山を直接取りに来るの、さすが三国志発祥の地。野獣先輩のせいでニコニコが中国政府の DDoS 攻撃で落とされたとかいうネタが回ってきた。例のサイバー攻撃が陰部汚染に切れた習近平の指示だったとしても驚かない。でも陰部を国家レベルで脅威に感じているのって中国くらいしか思いつかないし。 DOS 攻撃をやめてほしければ野獣先輩の居場所を教えろとかやってるってことを。中国で陰夢が共産党案件になっているのは反政府団体が5、6で会話しまくっていたせいだと聞いて吹いてしまった。ホモで国家解体レベルにガタガタにされてそうなの。笑っちゃうんすよ。中国東本部直属の電子戦部隊が自国にはびこる同性愛コンテンツを隠れ蓑にした反政府的集団の根を断つために元凶を攻撃した説好き。何度歴史を修正しても監督がたまげてしまう。陰夢のおかげで自殺しないで生きてる。全国のホモガキのこと考えねえのか。習近平って超 S だよな。そうやって日本の国力を削ぐのが目的だなとガタイで分析。チュラル星人並みに回りくどいぜ。ビリビリが陰夢シェア奪うためにやったの。ビリビリはニコニコ以上に無法地帯すぎる。中国人とニコニコは仲がいいはずだろ。ビリビリもあるし陰夢のふるさとだぞ。その手の中国人と国の仲が悪いじゃねえか。中国の陰夢独占を許すな。ついにのベッチが売りで狂いすぎてサイバー攻撃を。 AI のベリストと金平が手を組んでニコニコを攻撃している。これだけのサイバー攻撃ができてホモを忌み嫌ってる。あ、野獣先輩サイバーテロ反説。世界一ニコニコを憎んでてもおかしくはない女の子。よってサイバー攻撃をしてるのは野獣戦。主人公がラスボスになる展開死ぬほど好き。サイバー攻撃がいけないのは当然として、もし野獣先輩が主犯だったら正直同情してしまう。荒廃した未来から過去を変えるためにニコニコ落としに来たエージェントの可能性疑ってる。来るのが遅すぎる。スカインムネットやめろ。こんな人権侵害コンテンツの話にしてちゃダメだろ。ニコニコを攻撃してくれたハッカーどもは白状書きこよろしく。日本文化の宝庫、一生ネットの宝物。滅びて正解だろこの害悪サイト。2010年代は個人粘着がコンテンツ化してるあたり最近は健全なんだなって。初音ミクもニコニコで大ブームになったし、近年になるにつれニコニコが起爆点じゃないものが増えてるな。真っ赤がようつべに最初アップロードしてバズらずニコニコでバズったんだから、やっぱり存在意義あるんだよな。2000年代のあのワクワク感なんだったんだろうな。間違いなくマットが大きいんだろうけど、ネット自体が新しいおもちゃだったからだろう。年もあるんじゃない。今の若い子も今のコンテンツでワクワクしてるよ多分。00年代は今まで娯楽の王様だったテレビに陰りが見えてんで、その一方ネットは俺らで面白いの気軽に作れるじゃんって流れもあったな。汚いからテレビとか商用のメディアに乗っかられにくいのもブームが廃れにくい要因の一つだと思う。そのせいで AI 師匠の岡山県北文書読み上げがテレビに貫通してたやつ無駄に面白くなってた。レスリングから受け継がれる意思。ネット広告だけど大企業の CM にレスリングの本編音声が使われたけど陰夢も悪くしろよ。ニコニコってすごいよな。割と長くなってきたのにホモが流行ってなかった瞬間が一瞬もない。日本初ネットミームは全て陰夢に収束してしまうんじゃないかという謎の恐怖がある。ほうこ、声ダメじゃなくて。そんな昔からあったのか陰夢。なんか右側が見えにくいんだけど誰。ネットの海で数十年生き続ける男。世界でも稀有だろうこんな存在。東アジアに侵食中のコンテンツ。ホモビに出ただけでウイルスやならず者にされた女。なんかちょくちょく復活してたりですごくしぶとい。
素材枯渇したと思ったら AI で自給自足し始めたのが好き。これでこの業界まだまだ戦えるなってなった。 AI 作曲ってあんなことできるのか。それこそ AI 進化したら新作本編もどき作れるのかな。一番 AI に友好的なコンテンツ。インヌもある意味ボカロみたいなもんだな。インヌはあと10年は戦える。ネットに流れたデータは消極化だと言われるが、拓也さんの怪文書の多くが消滅したって現実を見ると案外そうでもないのなって思った。新聞にミームの記事が載ってたけど、この人には全く触れてなかったな。クッキーが滅んだのは本当に良かった。ほとんどが V に移行したんだろうけど。ホモビ笑うないつか来た道、野獣叩くなみんな行く道。ホモビ界隈もあんないじり方されるならホモビ出たくないですって苦境に立たされる時代が来てしまうんだろうか。インムきっかけでホモビに出たりしてるのもいるから、もう何がなんだかわからないのが正確なところだと思う。生まれた時からインムがあり、インムと共に育ちました。役目を終えようとするとまた新たな役目が生まれるの繰り返し。イン夢中は本人たちもイン夢に飽きて続けること自体が目的になってる。というかイン夢がどうとかよりは結局より集まって話すことが目的になってる気はする。インム5、6でしかコミュ取れないやつもまあ多いんじゃねえかなとは思わなくもない。2000年代初頭くらいの頃にエロビア行ったらホモコーナーがあって、怖えと思いながら素通りしたんだけど、今思えば宝の山だったのかもしれないな。もし過去の自分に一つだけ情報をくれるならインムガッとけって言うな。お前精神状態おかしいよ。代わりにツベで見てるから履歴がくっそ汚くなってんだけど。どうしてくれんのこれ。将来のインターネット史の研究者にとって最大の謎になりそうな文化、スタートが一人のプロ野球選手ってところから混乱間違いなし。玉出たのが悪い。封印した方がいいのは未来人も察してくれそう。元凶のただのは野球界から卒業したらしいな。ただのの後もホモビ出身のプロ野球選手が何人も誕生しててアホかと思った。君たちはこの20年間何をやっていたんだ。こっちにも衝撃が来た。10年後も20年後ももうさすがに廃れたって言ってそうなコンテンツ。ネットとかゲームとかいざやめたら QOL 上がったわってのよく聞くけど、これに関しちゃさっぱり聞かないな。自分からやめるのといきなり取り上げられるのとでは違うから。普通に職場でもインム流行っているから話についていくの大変。お前精神状態おかしいよ。イン夢見れないなら死ぬ。野獣室でし冷たくなりますよな。亡くなって初めてわかる大切さ。親と同じですね。このままだとホモビより親の顔を見た回数が上回ってしまう。何度もお願いした。今度は僕たちがタドちゃんを助ける番だ。タドちゃんいなくなったらうつ病になっちゃう。やばいやばい。いい夢にて笑ってる時点でうつだろう。人のセックスで笑うな。面白いセックスをするな。多くの人がいい夢で心を癒せずに迎える月曜日、心配だな。多くの人にフリー素材扱いされてるホモビ男優の方を心配しろ。月曜日職場の人間が休んだら、インム見れなくて体調崩したんだな。って思っておけばいいのかな。少子高齢化はイン夢のせいだった。ニコニコとツイッターは許してるのに YouTube はインム許してないの。 Google が差別起用という可能性が、こいすか？ネットの晒し者になってる男優たちの人権を守ってる有料企業でしょ。消せば増えるぞ、隠せば出るぞ。ブリーチやめろ。セイアンホヌスはこの世の不道徳を一身に受けてみんなを救っておられるのです。一度生まれたものはそう簡単には死なない。復旧やってます。いつの日かニコニコを救うと信じて。すいません、ピンの下ですけど、まだ時間かかりそうですかね。インム知らなくてもインム用語使ってそう。元はホモビ、今はホコリ。どうしてゼロが入ってない。いるんだ。マシュマロにてリクエストありがとうございます。